本日の動画は、はい、ゾメさん、こんにちは、ベサスです。今回もザメザゲームやっていきましょうということで、今回は前回動画で伝えたと思うんですけども、ゴールデンウィーク記念として一日1周限定ウェディング復刻のガチャが、開催されております。てか開催しましたので、そちらの方を見ていきたいと思います。さあ、見ていきましょう。まあ、こちらですね、ステップアップガチャ、ゴールデンウィーク記念1日1周限定ウェディング復刻開催ということで、1日1周なんで、まあ、だいたい6500個かな、ステップなんで。で、できるみたいな。で、星5フォトメモの確率は2倍になりますと。2024年4月25時よりゴールデンウィーク記念1日1周限定ウェディング復刻ガチャ、ステップアップガチャを実施しておりますと。お一人様1日1周限り、各ステップごとに10回飛行を引くことができるガチャとなります。ステップごとに得点がアップしていき、最後のステップ3では星5フォトメモの確率2倍となりますと。星5フォトメモのラインナップ全てがウェディングドレスオンリーとなるというふうな感じでございます。出現する星5はウェディングシリーズのみ、いろいろ書いてますけども、まあこれあれですね、そのイベントの時のステップアップガチャみたいな感じだよっていうのは前回言ったと思うんですけども、もうこれね、一個罠がというか落とし穴があって、星5が確定じゃないんですよね、これね。まあそこは仕方がないかなと思うんですけども、星4以上1枚確定はそのステップ2からあって、その星5の確率が 1.5 倍だったり2倍だったりっていうのはあるんですけども、もうちょっとそこがな、まあ、2倍だからまあかなみたいな。だいたい星4出るのと一緒ぐらいの確率、ちょっと盛るけど一緒ぐらいの確率にはなるので、そんな感じですね。まあですかというような感じになっております。ということで、まあこれがね、毎日15時変換になってくるので、まあいつ引いても変わらないよみたいな感じではあります。さあ、ということでガチャの方見ていきましょう。こちらですね、ステップ3で補助学生のベリングシリーズのみみたいな感じでやってました。あれ、これもしかしてだけどさ、優勝限定じゃないんだ。あー、なるほどね、そこか、優勝限定じゃないんだ。俺今回優勝限定だと思ってた、ずっと。なんだよ、俺ちょっとなんかステップ2ぐらいまで引こうかなと思って課金してきたのに優勝限定とばかり思ってたのに、俺マジか。なるほどね、はい、わかりました。ってことで、まあ引いていこうかなと思うんですけども、まあ僕ですね、ウェディングシリーズ全然引き悪くてちょこちょこ引いてるんですけどね、全然引きが良くなくて、僕持ってるのが確か所持一覧で見れるかな、山中莉子さん、あの松川あかりさんの星5だけ、あったウェディングだけなんですよ、僕持ってるの実は。これもね、なんかわかんないですけど、なんかポロって出て、その時に、ああ、なんか出たんだけど、みたいな。確かに配信かなんか俺してた時だったっけな。なんか出て、ちょっとびっくりしたっていうのがあって、まあ、全然育ててもいないんですけど、申し訳ないですけども。なんで、まあ、ウェディング、せっかくの機会なんで、まあ、ちょっと引こうかなと思って、さすがにね、その、全ステップをゲットする分の神楽席は用意できなかったですね。ちょっと僕の財力的な意味で。まあね、ちょうどイベントもやってますしね、ゲームに課金するのは1ヶ月1万円までって決めてるんで今回はね、言ってないですけど、僕、いろんなゲーム買ってるんで、実は。Steam のセールとかでいろんなゲーム買いすぎちゃって、ゲームに使えるその1万円っていう額をね、もうギリギリなんですよ、今。ほぼ1万ぐらいかな、確か。なんでちょっとね、これ以上はさすがにやばいかなと思って。ということで、引いてみたいと思います。これ、なんだかんだウェディング10連とかするの初めてかもしれない。な、1日1回優勝限定100個のやつとかをポチポチポチってやったことあるんですけど。いきましょう。さあ、これで出るのか否か。あと今回ラインナップ的には今までに出てきているウェディングのやつらしいですね。あ、それ先に見とけばよかったな。しくったな。なんで、まあ、その、もともとのドラマの、ザンビの、まあ、メンバーで乃木坂46の、メンバーの皆さんと、あとその3人がプラスしているものと、あとは、加藤志保さん、斉藤京子さん、なんだっけ、小坂奈緒さん、あと未来とか、そこら辺の、誰だっけな、未来で出てたの、誰かいたっけな、誰かいた気がするけど、ちょっと今もう思い出せないよ。おお、出た
出たー、いきなり出たー、びっくりしたってことで、鈴木彩音さんのウェディングが出ました。いや、ここで出るとは思わなかったな。びっくりしたー。僕はあの演出とか一切見ない人なんで、びっくりしたわー、ここで出るとは思わなかった。しかもラス1じゃん、出たの。でもこれ確定枠じゃないですからね、なんなら。なるほどね。どっちかというとね、僕ヒーラーが欲しいんですよね。ヒーラーのウェディングって誰かいたっけな。あれだ、椎名美琴、あの中村れのちゃんがそうだ。はあ、なるほど。まあこれステップ3までちょっと引きたかったんですけど、まあもうそれはいいとしましょう。ってことでステップ2、確かにまあ星5がウェディングしか出ないっていうのが結構効いてるかもしれないですよね、そう考えたら。言われてみたらですけど。さあ、おお、星4か。これなんだ、 1.5 倍だっけ。いや、まあ出なかったか。まあしゃあない、しゃあない、しゃあない、これはしゃあないわ。でもこれ普通に考えて10連を、なんだろう、2500神楽咲か分安く買えてるっていう点に関しては全然いいですね。これなんかありだな。あと1600個とかでしょ、1000何百個でしょ。うわ、買うかどうか迷うな。買うかどうか迷うな。これはステップ3だしな。2倍ってどうなんだろうな。なるほどね。 12% ってこと考えたら、あれ、もうこれ2倍の値なんだっけ、この 6% で。星4出るのとほぼほぼ一緒か。うわー、どうするべきなんだ。いや、もうやめておこう。さすがに、やめておこう。俺が、水しか飲まなくて、もうげっそげそのガリッガリになった状態で配信とかしたくないから、やめておきます。はい。まあ、そんな感じで。まあ、1体出てるんでね。1体出てるんで全然いいと思います。いや、ウェディングのこの、なんだろう、おぉ、危ねえ、今なんか見えてないよな。ってことで、まあ、ウェディングのこの、なんだろう、復刻って、まあ、今までちょくちょくなんかしらの時とかではあったんですけど、まあ、今回ね、こういうふうにゴールデンウィーク記念ということで出てきていて、まあ、5月分のメンバーが、短冊じゃない、ガチャだ。5月分のメンバーとかもいるとは、あ、いな、ちょっと待って、俺の言い方によっては意味が全然変わってくるぞ。5月分のメンバーとかは、まあ、あともう少ししたら出るわけじゃないですか。5月の大体中頃ぐらいにウェディング出て、で、プラス、なんだっけな、ちょっと前には、予告は出ているので、まあ、今回改めてですけど、フォトメモのシリーズが、友達のプロデュース山村楓、まあ、斉藤飛鳥さんからこうグイーってやって、ここですね、ここの、ね、山中理子さんまでが、その、もともといた乙女神楽メンバーですね。その後、元宮、カレン、レッド。なんで、これが、誰に値するんだ、ちょっと見ようか。これ加藤潮さん。で、飯野ゆかりブルーで、ちょっと待って、飯野ゆかりブルーが加藤潮さんで、で、元宮、カレン、レッドで、斉藤京子さん。で、思い出とこれから月っ子グリーンで、まあ、渡辺理香さん、未来グリーンで、鈴木久美さんとなっております。まあ、今回、新しく追加された小坂奈緒さんに関しては、まあ結構直近まで、なんだろう、せっかくね、1週間ちょいぐらい前までかな、普通にガチャとして配信されていたので、今回多分それのせいって言っちゃ変ですけど、多分そういうのがあったから、出ていないもんだと思います。まあ確かにあれなんですよね。あの交換所のメダル交換でもまだ確かいるんです。いるんで、まあそう考えたら確かにそっかなっていう風な感じがしますね。で、あとこれラインナップの変更は特にしないようなので、まあ小坂奈緒さんのウェディングに関しては今回出ない。出てくるのはあそこに書いてある分だけだよみたいな感じなので、まあ、多分そうですね。そんな感じだと思います。では、キャラクターセレクトガチャも出てますけど、まあ、これは別に、別にっていう感じで。
はい、そんな感じでございます。まああと数日でイベントも終わりますので、多分僕もずっとこれ明日の15時まで約24時間後ぐらいですかね。まあちょっと多分触んなくてももう順位は確定、30位内は確定したかなぐらいな感じで思ってます。まだ気は抜けないですけども、まあちょっと余裕持って、いけるかなと思いますね。はい、そんな感じで以上で終わりたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。じゃあまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。you